お侍様、化け物がいるんです。昨夜現れて見ましたか？落ち着け。お主の名は？シノでございます。シノして何を見た？川の子、カッパです。妖怪の？確かか？かつて父に聞かされた通りでした。川に住み、地面に爪痕を残し。殺されずに済んだのか？父が追い払い、私は隠れていたので。すると水が跳ねて叫び声が。父親を探してみよう。家におれ。水辺に寄るでないぞ。こぼれている。急いでおったようだ。食い散らかしてある。よほど腹が減っていたのか。このあと人か獣のものか。川に続いておる。何か足に触れたぞ。跡が続いておる。シノの父親だな。切り口はむごいが鋭利だ。太刀で切られたか。犯人の足跡があるはず。見つけた。この方角か。尋常に勝負。ベア！うわ！先撃つ！
盗みも働いておるはずだ。やはりな、笛だ。シノの父親のものだ。シノに渡さねば。父さんは手遅れであった。カッパの仕業です。カッパではない、賊だ。いえ、こんなひどいこと人には。追い込まれれば化け物になるのが人というもの。行く当てはあるのか。赤島に叔母がおります。これは父親のものか。はい。どうもありがとうございます。さようなら。すぐに立ちます。